アポロってね、これぞ200だけど。後ろの足をつかめる方は両足と両手も万歳でぐーっと気持ちのいいをして終わりにします。今日も一日お疲れ様でした。
あれ？これでちょっと乾かさないといけないね。どうもすみません。別に後でも終わったんですけども、ちょっと聞きたいことがありまして。前福田屋で買った可愛い赤ちゃん。